どうも、釣り吉那須平です。さざみ入れ草原で釣れる大物の一つ、赤マンボウを釣り上げました。釣り竿は炎の釣り竿貝、ルアーは天使のルアーです。それでは実況とともにお楽しみください。実況なしで見たい方は概要欄にリンクを貼っておりますので、そちらをご覧ください。それでは VTR なスタート。釣り吉那須平の釣り吉フィッシングショー。なんや那須平、ルアーを投げようと思ったら竿も一緒に投げるボケはやらへんのかい。ピエトロ王子はやりそうやけど、アースナさんは天然でやりそうや。竿を引くところを綱引きみたいに後ろに下がっていきそうや。リールを回して引くんやで。今は夏休みの宿題1000ページで即死やから竿を引くところやないで。なかなかの大物やから進んでないやんけ。どないしたよなせい。会心も出てんのにピンチやんけ。一冊こんがり焼きなすで魚も一緒にこんがり焼けたら一石二鳥にならへんかの。逃げたり暴れたりした次のターンはぼーっとするというパターンに気づいたら楽勝や。全力で行くタイミング間違うたけど、天使のルアー効果で復活や。そのまま引いてぼーっとしてる間にフィニッシュや。すげー、すごくね。なかなかの大物やけどビッグサイズに届いてへんやん。赤マンボウに頭の綿菓子食われてもうたんかーい。そしてこちらが釣り上げた赤マンボウです。普通のマンボウとは形がちょっと違いますね。以上です。以上、赤マンボウを釣り上げた様子です。ご視聴ありがとうございます。またよろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。パソコンの方は僕の顔をクリック、携帯スマホの方は画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。それではまたよろしくお願いします。